並んでからね。そうそう。うん、まだカメラさんに送るよ、すぐは。まだカメラさんに持ってくるわ。ね、定休がな。今日はちょっとまだ計算できるから。うん。で、ついてる電気の外してまたカメラとか持ってくるし。またちょっとやりかけやけど。うんうん。うん。大阪の中でイノシシやろ。毎晩ないように掘ろう。鬼瓦権蔵